これは2022年7月警察密着番組の撮影中、 TNC のカメラが偶然捉えた福岡拘置所での一幕です。おー、めっちゃいっぱいおるやん。拘置所の駐車場で辺りを見回す集団、特定危険指定暴力団5代目工藤会の組員たちです。カメラに気づき、白バイ隊員に話しかけてきます。警察24時後ろカメラ、はい、カメラ後ろ警察24時、あ、そうですそうです、気にせんでください。うちの親も気づいとった、ああカメラ撮りよう言いました。警察24時、いや、あの今日たまたま密着ついて取り締まりしよったら、あのたまたま通ったんで。警察24時出たことある？あ、本当ですか？言うちょって4番がいいです、絶対。工藤会特集長や。いやいやいや、この日は東京に本部を置く指定暴力団の幹部などが拘置所にいる5代目工藤会総裁野村悟被告に接見に訪れる日、組員たちはその来賓対応をしていたとみられ、野村被告が組織に与える影響力に衰えがないことを伺わせました。この映像が撮影される1年前、主文後回しです、主文後回しです、野村田上両被告の主文は後回しです。2021年8月24日一審の福岡地裁は元漁協組合長梶原邦博さん射殺事件など4つの市民襲撃事件で殺人などの罪に問われた野村被告を、直接的な証拠がないまま4事件の首謀者と認定。唯一の殺人である元漁協組合長射殺事件が決め手となり、史上初めて指定暴力団のトップに死刑判決を言い渡しました。野村被告と無期懲役の判決を受けた5代目工藤会会長田上文夫被告は判決後すぐさま控訴、一審の弁護人を解任し、オウム真理教元教祖の朝原祥光こと松本智津夫元死刑囚などを担当し、死刑廃止論者でも知られる安田義弘弁護士など3人に弁護を依頼し、野村被告の無罪を求める控訴審に臨みました。野村被告を乗せたとみられる車が今拘置所を後にします。2023年9月13日に行われた控訴審の初公判、工藤会トップが公の場に出るのは2年ぶりとあって、裁判所には傍聴希望者が殺到しました。集まった希望者は一般傍聴席58席に対し385人、抽選倍率は 6.6 倍にも達しました。続々と警察車両護送車が入ってきます。野村田上両被告が午前9時18分裁判所へ入ります。黒のスーツを身にまとい、落ち着いた様子で法廷に姿を現した野村被告と田上被告。野村被告は2年前と同じく補聴器をつけて臨みました。あなたの名前を教えてください。野村悟です。田上文雄です。控訴審最大の焦点は野村被告の死刑判決が維持されるか否か。弁護側は一審と同じく野村被告の全面無罪を主張しました。現判決は直接証拠が全くないにもかかわらず推認に推認を重ねた有罪判決。
証拠裁判主義を大きく逸脱していて、極めて異例にして不当なものです。一方、田上被告は全面無罪を主張した一審から一転、罪に問われた市民襲撃4事件のうち、看護師と歯科医師が襲われた2つの事件について、当時組織ナンバー3で5代目田中組を率いていた菊池圭吾被告に独断で犯行を指示したと主張を変えたのです。一審から主張を大きく変更した理由について田上被告は、びっくりしました。なんで総裁が共犯になるのかと思いました。なんで死刑なのか、私も否認すれば通ると思っていました。総裁まで巻き込んで本当に申し訳ない気持ちです。そして田上被告は関与を認めた看護師死傷事件について動機を語り出しました。どうして指示をした？カッときました。総裁を侮辱してからかった。田上被告の主張によると、事件のきっかけになったとされるのは、2012年、野村被告が美容整形クリニックで受けた下腹部の手術とレーザー脱毛の施術です。クリニックに勤めていた被害者の女性看護師は、野村被告が脱毛レーザーを痛がった際、野村さんでも痛いのか、入れ墨に比べたら痛くないでしょうと言ったと言います。この話を聞いて、入れ墨を入れたことのないおばはんがそんなこと言うのねとカッときました。誰に指示を？菊池圭吾に指示しました。なぜ頬を外れと？見せしめと思って、一生傷が残って恥ずかしい思いをしたらいいと思いました。総裁の指示では？ありません。総裁の了解を得ることは？しません。なぜ？そういうことをしたら総裁にご迷惑がかかりますから。女性に対してどう言っていた？絶対手を挙げたらいけんと言ってました。それなのになぜ？自分がおごった分もあると思います。自分の弱いところを見せまいとしてそうなったのではないでしょうか。さらに田上被告は歯科医師死傷事件についても、自らが推していた人物が漁協の代表理事に選ばれなかったことから、亡くなった梶原さんの息子に恨みを抱き、さらにその息子である歯科医師の男性襲撃を菊池被告に指示したと話しました。家族を痛めつけようと思いました。お尻を刺せと指示しました。そして田上被告は襲撃事件に関わり無期懲役などの判決を受けた組員たちに謝罪しました。生きて帰れるか帰れないかの判決を受けてますし、その人にも家族がいるから本当に申し訳ないと思っています。正直言うて後悔しました。これだけの人間を長い懲役にさせたことを後悔しました。全て私の責任だと思います。あなたの最後はどうなると思ってますか？獄中死と思ってます。田上被告の主張変更、元組員は控訴審ではこうなると予想していたと言います。まず一つ、推認であんな判決が出るっていうことを
誰しもが飲まなかったから、無罪で戦っていけるって思ったから、でも実際判決は違ったわけじゃないですか。その内容も極刑だったでしょ。誰一人考えてなかったと思うし、もう最後は会長がもう一人の責任としてそういうのを全て受けるっていうのは自分は思ってました。はい、親分子分っていう関係をですね、はい、老国に入るっていうことのその選択肢をですね、はい、素直に選べるっていうのが非常に私は理解できない。でやっぱそこまでの気持ちをやっぱ持てるから上に上がっていくわけで、もうこの道に対して中途半端に生きてないからそういうことができる。そういうやっぱできない人はやっぱ上には上がれない。その忠誠心というのはもう強い方しかなれない。また弁護側は2012年に福岡県警の元警部が銃撃された事件について、菊池被告が元警部に対する個人的恨みから独断で犯行を指示したと主張を変えました。さらに弁護側は1998年に元漁協組合長が射殺された事件についても、当時工藤会の前身組織二代目工藤連合草野一家のナンバー2だった野村被告率いる三代目田中組の幹部が梶原氏に恨みを抱き独断で実行したと主張しました。本件は若松の名士を自負する藤井新一が国広に対する怒りを募らせて国広を殺害させたものである。野村田之上は本件事件に何ら関係しておらず、いずれも無罪である。控訴審には裁判所が唯一許可した弁護側の証人として元漁協組合長射殺事件の実行犯中村和俊受刑者が出廷。中村受刑者は判決確定後も一貫して無罪を主張していましたが、法廷では一転、自分が撃ったと銃撃を認めました。組合長事件について覚えてる？覚えてます。実行犯です。拳銃を撃ちました。20年以上自分が犯人じゃないと言ってたのに、これは野村さんや田上さんのためじゃないのか？いいえ、違います。関係のない総裁と会長が自分のために事件の主犯だと思われているから申し訳ないと思っている。野村悟という入れ墨が胸に入ってる？入れてます。好きだからです。野村被告の死刑判決を回避する狙いがあるとも取れる配下たちの大きな主張の変更。さらに弁護側は元漁協組合長射殺事件の直前に起きたある事件について審理を請求していました。これ見ると97年平成9年の10月23日頃、湯布院殺人予備事件というのがあったと。で1998年翌年ですね、これが今回の裁判で問題になっている、事件。そうすると同じ被害者の方ですから、殺人予備と殺害というのは密接不可分の事件なわけです。これが全く違う流れで行われるってことは通常考えられません。湯布院殺人予備事件とは、2007年に確定した元漁協組合長射殺事件の実行犯中村受刑者らの裁判で明らかになった事件です。その判決によると、射殺事件で見届け人を務めた古口真一元受刑者が射殺事件のおよそ4ヶ月前、大分県湯布院にある
元漁協組合長梶原邦博さんの別荘で一人で待ち伏せし殺害しようとしたものの、梶原さんが現れず犯行を諦めたという事件です。この湯布院殺人予備事件が今回の野村さん田上さんのこの殺人事件について背景でも経緯でもどこにも出てこないんです。実行犯らの判決では湯布院での事件と梶原さん射殺事件を一連の犯行と認定。また元漁協組合長射殺事件では凶器や逃走手段の確保見届け人がいて組織的な犯行だったのに対し、それに先立つ殺人予備事件は古口元受刑者一人で湯布院に向かっていることから、控訴審の弁護側は梶原さん殺害について野村田上両被告の指示があったとするには疑問が生じると主張したのです。野村さんについては死刑判決、田上さんについては無期という非常に重たい、刑罰なんですね。でこれについて事実関係を争うのは事実上この控訴審までなんですね。弁護側は審理が尽くされたとは言い難いとして数々の証拠や証人の申請を行いましたが、福岡高裁は中村受刑者以外の証人尋問を許可しませんでした。異例の展開となった工藤会トップの控訴審。そして野村被告は法廷で工藤会総裁の座を退くと宣言した上で改めて全面無罪を主張しました。襲撃を指示したことは？ありません。襲撃を聞いたことは？聞いたこともありません。死刑を免れるために嘘をついているということは？そんなことありません。2件の事件について田上さんが指示したことを話しましたが、どう思いますか？田上も私のことを思って、私のことをものすごく思いすぎる人間ですから、すまんな、と。他の組員も裁判中だったり、中には人を殺して無期懲役の人もいるが。きつい思いをさせて申し訳ないという気持ちがあります。社会の人にはご迷惑をおかけしました。懲役行った人にも。元の組織でそういうことをしていて、私もそこにいたんだと。裁判官に言いたいことはありますか？本当に申し訳ありませんでした。公正な判断をお願いしたいと思います。そして弁護側は改めて一審判決は重大な事実誤認があり破棄すべきと主張。一方検察側は本件控訴主意には理由がなく各控訴はいずれも棄却されるべき、両被告の証言は信用できないと述べ決審しました。そして現在午前9時20分です。工藤会トップ野村被告らを乗せたとみられる車が今裁判所に到着しました。車両が続々と裁判所に入っていきます。2024年3月12日に迎えた控訴審判決。野村被告の一審の死刑判決について福岡高裁は、一審判決の一部が破棄されました。野村被告に無期懲役が言い渡されます。福岡高裁の市川太裁判長は、野村被告が関わったとされた4つの市民襲撃事件のうち
元漁協組合長射殺事件については無罪、他の3つの事件については有罪として一審の死刑判決を破棄し、無期懲役の判決を言い渡しました。そして田上被告の控訴は棄却しています。ではなぜ控訴審では元漁協組合長射殺事件について野村被告を無罪としたのか。福岡高裁の市川太裁判長は事件発生時の組織2代目工藤連合草野一家と5代目工藤会の違いを指摘しました。まず野村被告が総裁を務めていた時期に発生した3つの事件について市川裁判長は、5代目工藤会における重要な意思決定は最終的には野村被告の意思により行われていたと見るのが合理的であると結論付けた一審判決は正当である。一方野村被告が工藤会の実権を握る前に起きた元漁協組合長射殺事件について市川裁判長は、工藤連合ひいては三代目田中組が厳格な統制のなされる暴力団組織であると認めるに足る証拠はない。元組合長事件当時の三代目田中組の意思決定の在り方は不明。野村被告の共謀を認めた一審判決は論理則、経験則に照らし不合理であって是認できない。この判決を野村被告はうなずきながら聞いていました。一審と控訴審で大きく異なった司法判断、野村被告らを逮捕したいわゆる頂上作戦を指揮した福岡県警の元幹部は、当時陣頭指揮を取ったお立場として、はい、この今回の二審判決は納得できるものでしょうか。いや、それはもう私個人としてはですね、全く納得できるようなものではありません。まあ本当、まあ悔しいというか残念な気持ちで、まあ驚きもありました。私はもう当然ですね、維新が維持されるものというふうに確信をしておりましたのでですね。そして一部が無罪と認められた控訴審判決を受けて弁護側は、有罪を認定された部分については全部ですので、先ほども上告をしましたということです。一方検察側も一審の死刑判決を破棄して無期懲役を言い渡した控訴審判決を不服として上告しました。午前6時40分です。警察が工藤会トップ野村総裁の自宅に強制捜査に入ります。野村被告が逮捕された頂上作戦から10年、一般市民をも襲撃する最強の暴力団を作り上げた野村悟被告に下される司法判断は、死刑か無期かそれとも無罪か。審理は最高裁へと場を移します。